けるの？ビビもらった。美味しかったビビ。ビビ美味しかった。美味しかった。これだったら助けれるね。食べた。あおちゃん優しいね。赤ちゃんの頃に曲げてた？曲げてた？あんまりあげるとデブチになる。むせた。後ろにビビがいるよ。ちっちゃ。あおちゃんのほっぺで舐めさせた方がよっぽどあると思うよママ。